派遣取るから、マジみんな応援よろしくな。ちょっと、作業の。よし、次は、しおん先輩抱こう。プルプルプル、プルプルプル、プルプルプル。もちもちもしもしねえ、対抗してくんなよ。船長より可愛い声出すな。船長が一番重い声なんだ。やめろ。勝つな。優勝するな。マリンしか勝たん。どうしたの？なんか声聞きたくなっちゃった。久々に。かわいい女みたいな連絡してきたね。なんか聞きたくなっちゃって、なんか声聞きたくなっちゃったの。もう重い声出す。返せ。その声返せよ。返せ、船長に。取るな、返せ。面白い。しおん先輩さ、この間さ、通話した時にさ、船長がさ、めちゃくちゃに圧かけたらさ、なんかさ、ねえ、怖いって言ってた。